テニスの全仏オープン、フランス、パリ、レッドクレー、グランドスラムは4日、男子シングルスで準々決勝まで勝ち進んでいた世界ランク1位の N、ジョコビッチ、セルビア、が右膝の負傷により大会を棄権すると発表した。ジョコビッチ、シナー、アルカラスら全仏 OP 組み合わせ。37歳で世界ランク1位のジョコビッチは同大会で2016年、2021年、2023年に優勝を飾っており、今大会には2連覇と4度目の優勝を狙い出場した。今大会の1回戦ではワイルドカード、主催者推薦で出場した世界ランク142位の PH、エルベール、フランス、2回戦で同63位のアールカルバレスバエナ、スペインを下し3回戦に進出。3回戦では第310シードのエルムセッティ、イタリアを4時間29分に及ぶフルセットで破り4回戦に駒を進めた。そして3日に行われた4回戦では第23シードの F、セルンドロ、アルゼンチンを6、1、5の7、3の6、7の5、6の3の4時間39分に及ぶフルセットで下し8強入りした。ジョコビッチは今大会、3回戦と4回戦だけで9時間以上プレー。1回戦から4回戦までですでに13時間43分プレーしていた。4回戦後の会見では準々決勝出場については体の検査を行い判断するとし、明言を避けていたが、この日大会はジョコビッチが右膝の内側半月板断裂により棄権すると発表した。なお、ジョコビッチの棄権により第7シードの C、ルード、ノルウェーが不戦勝で準決勝に進むこととなった。